お前を逮捕してやろうか。って言いそうじゃないこれ。いやあ、刹那圭介だよ。次の日の、次の、ショーをやっていきたいと思います。これ、誘引って読むらしい。まあ、漢字で、なんとなくわかる通りやったけど、招き入れることって意味らしい。調べてきた。というわけで、もしかしたら闇の方に、闇のダークサイドに、闇のダークサイドっておかしいな。闇って2回出てきてる。ダークサイドに引っ込んでくるかもしれませんが、やっていこう。エピソード3! 誘引、あれちょっと待って。誘引って読むんかと思ったら、会員だったんやけど、今。妖怪のサイドに引き入れるって感じかな。あれ誘引のつもりで思ったのに。あれやな、もう。ですから、この辺は常時巡回していますから。なんかあるぞ。なんかクレーム受けてるよ。あんた、あ、男の人。てか、お父さんだった。あんた、この前もそう言ってたじゃないですか。何があったん、お父さん。お父さん、お父さん。多分名前はヒロシ。妻はいつ帰ってくるんですか。あ、そうか、帰ってこんの。ちゃんと探してくださいよ。まあ、こう思う気持ちはわかるけどね。だから、巡回してますから。どこしか答えられない警察官。ひ、ひひ、あかん、お父さん、逃げろ、逃げろ、逃げろ、お父さん。何笑ってるんだ。あ、襲いかけておこなかった。お父さん。つぐみ。まったく、お願いしますよ。話手を話した。さすがに、娘の前であんな暴力を振るっちゃあかんもんな、そりゃ。うん。おかえり、つぐみ。そろそろ、小学生の女の子でも、ちょっと今の状況がまずいってことはわかるだろうな。学年はわからんけど、さすがに。歩き方おかしいんですけど。お父さん、仕事は、あの警官本当に仕事しとんかってぐらい。てか、お前が薬物やっとんじゃないかってぐらいに、ちょっと、やばい感じになってるよ。上を向いて、歩こうって感じだったよ。上向いとったもん。何やってんのって感じ。読む忘れとった、今。何も心配ないぞ。いや、心配だから、あんただって警官のこと怒鳴っとったんだろ。分かってるよ。私、結構精神年齢高いわよ。でもって、もうやばいで、ね、もうダークサイドが広がってパトカーまでダークサイドに侵食されたんじゃないか。錆びてる、めっちゃ錆びてる。次の日、お母さんがいなくなって何年、もう1週間ぐらい経ったんだな、じゃないかな。あー、またこの水色の服や。なんかほんとこの水色の私服だけ覚えとんよな。なぜかって、つぐみちゃんの顔に合ってないなって俺が思うからです。そういうより今日の晩飯はチャーハンでいいか的な感じか。お父さん、料理するのがちょっと楽しくなってきたよ。そういう人おるんよな。いやいや、やってみたんやけど、なんかやるたび、やる中でなんか楽しい感じてくるってようあるんよな。俺の場合に掃除かな。なんかすげえだるって思いながら料理じゃない掃除し始めたけど、やってみれば結構ノリノリなんよな。また雨か。最近よう降るな。6月かな。よーし、つぐみ。今日もお父さんと競争だぞ。よーい、ドーン。お父さん一人でハッスしてる。娘ついて行こうとしてない。自分だけハッスしとか恥ずかしくなって止まっとんじゃないか。結構早いな、止まるん。恥ずかしく感じ始めれば早いぞ、お前。もうちょい頑張れよ。やべえ。
ホラーゲームなのに笑い泣きしとるぞ俺。それはさすがにお母さんがいなくなって1週間ぐらい経つんやけん、こうなるわな。うん。やべえ、こんなちょっとまずい暗いシーンなのに俺なんで笑い泣きしとんだろうな。あかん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 で、ね、雰囲気台無しにしとんで、ね、次の日うん、もうお母さん、やべ、しゃれつぐみちゃん、その声はアンパンマンなわけないわな。お母さん、そのお母さんはあれ、う、え、なに、うえぇ、なに、何があった、何があった、お母さん、聞き違いだった、泣いちゃダメ、泣いちゃダメ、泣いちゃダメよつぐみちゃん、前を向いて歩き出そう、後ろおるで、変なんが後ろおるで、ちょっと待って、後ろが変なのおるよ。振り向いたらあかん気がするけど、まずいよ。走れ、走れ。何この、ぴったり食いついてくる感じ。もうストーカーじゃないか。ダメだよ、お母さん。なんかおるし。で、次の日。ああ、最初から雨降ってるパターン来た。やばいぞ、雨のジンクスってやつちゃうんか。そうそう、何か起こるぞ。よかった。つぐみーって。よかったって言うのはあれやね。傘のセンス。いや、前の赤い傘みたいなの使ってなくてよかった。さすがに小学生やな。スタンダードな黄色使ってる。え？お母さん、つぐみちゃん、お母さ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 ん、どこ行ってったんじゃ、ババア。お、おかえり、お母さん、生還してきた、どこ行ってたの、つぐみ、ごめんね。もう一人にはしないからね。お母さん？いや、つぐみちゃん、見てよ、お母さんおかしいなってるから離れて。つぐみちゃん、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 お母さんはどうなっている？あー、後のぬん、後のムンクの叫びである。何があったん、つぐみちゃん、何があった、今一緒に転移させられた、それが誘因じゃないわ、要因、え、何だったっけ、まあいいや、つぐみちゃん傘持ってる、どうでもいい、これなんて読む、さっそひ、このひーってんは思い出ポロポロのいいみたいな感じなんかな、つまりこれで誘いって読むんかな、うん、とうとう連れて行かれたよ、つぐみちゃんが。というわけでセーブしますのいんやけど、多分ここでセーブしたらまたつぐみちゃんがえらいことになるんだろうなって思うんやけど、見てみますか、皆さん見てみますか、見てみたいですか、はいって答えたら見てみますよ、あ、そうですか、見てみたくないんですか、じゃあセーブしません、でも戻ったらこうなります、うわー、なんか変になってる。なんか傘がえらいことになってますぜ。なんか傘が体の一部みたいになってますぜ。てか髪の毛みたいに見えますぜ。なんかアフロ失敗な状態になってますぜ。怖いというよりかそこ突っ込みで出たくなる。ごめんね、つぐみちゃん。ちゃんとセーブする。ちゃんとセーブするから戻って。ちゃんとセーブするから元に戻って。戻らねえ。
戻らねえ。くしょ。というわけで今回はこの辺で。今度は誘い、何かをさ、何を誘うんこれ以上。まさかお父さんも誘いんか。やめてあげてお父さんは。優しいお父さんなんや。料理に精を出して、お母さんよりもうまなってしまった。お父さんなんや。そりゃ、お母さんは恨むだろうな。自分よりお父さんが料理うまなってしまったんやけん。でもね、ダメだよ。そういうのはあかんよ。というわけで次のパートに気になります。次のパートまで週上げ。